こんにちは、トミです。今回はつくば市豊峡山で雨トレーニングをしてきました。台風が近づく中、雨は激しさを増していく。一体どうなってしまうのか。早速その一部始終を見てみよう。ここまで来ちゃえばもう着いたようなもんだ。見えてきましたよ。真っ白だ。着いたー。いつも山頂飛んでるのに今日人いない。ラッキーついてますね。なんも見えない。雨風がすごい。じゃあ今日の雨トレーニングはこれで終わりです。帰ろう。やべえ、大変だ。
川じゃなくて登山道ですよこれ。いていていてててて網行きました。流れちゃった。これ普通の登山道だよこれ。すごいぞ。いろんな川、いつもない川がさ合流しちゃってすごいぞこれ。これどうやって渡るんだこれ。やばい。渡るしかね。飛び石が渡んないこれ。どこにあるか。うわ、ここも川になっちゃって、どうやって行くねこれ。これ向こう渡れないな。怖くて。こっから行くか。これやばいぞ。ここは行くしかねえ。ここは行くしかないっすよ。よいしょ。これさ、危ねえ。安全なところまで戻ってきました。いや、天候が悪いときは早め早めの下山を心がけた方がいいね。ご視聴いただきありがとうございました。